電気工学のパイオニアであり、数々の革新的な発明を生み出した天才科学者、ニコラ・テスラの名言をご紹介します。彼の言葉は、科学、未来のビジョン、そして人類の進化について深い洞察を与えてくれます。テスラの言葉から私たちは未来に向けた希望と新たな発想へのインスピレーションを得ることができるでしょう。それではニコラ・テスラの言葉の世界へとご一緒に旅していきましょう。科学は死よりも多くの死を内包している。ニコラ・テスラは科学の探求過程における発見や驚きに美しさを見出していました。彼にとって科学はただの技術ではなく、詩のように感情や創造性を含んだものとして捉えられていました。彼は科学が持つ無限の可能性を詩に例え、哲学的な側面をも大切にしていました。テスラの言葉は、私たちに科学の世界がデータや分析だけではなく、感性や想像力とも深く関わっていることを教えてくれます。科学の本質には美しさや無限の可能性が隠されているのです。私は未来を考えます。過去を振り返るよりも未来を見据える方がはるかに重要です。ニコラ・テスラは彼の時代をはるかに超える発明を次々と生み出しました。彼の研究は無線通信や電気技術の進展だけにとどまらず、地球全体にエネルギーを供給する壮大なビジョンまで広がっていました。この発言は彼の人生を通じて一貫して未来に対する希望とビジョンを抱いていたことを反映しています。テスラの言葉は私たちが過去にとらわれることなく、未来に向かって常に挑戦し続ける姿勢を持つことの重要性を伝えています。未来への探求心を持ち続けたテスラの姿勢は、彼が革新的な発明を次々に生み出した理由そのものであり、私たちにも学ぶべき姿勢です。今日の科学者たちは深く考えるのではなく、多くのことを計算します。彼らは考えることをやめ、方程式を扱うようになっています。ニコラ・テスラは20世紀初頭の科学界において、急速に進展する技術と研究のあり方に疑問を抱いていました。彼は計算や方程式だけに依存する科学者たちの姿勢に懸念を感じていたのです。科学が効率的な計算に向かう中で、創造的な思考や直感が軽視されるようになっていくことを指摘しました。テスラの言葉は、科学が技術やデータに頼りすぎる危険性を警告し、私たちに創造的な思考や直感を大切にすることの重要性を教えています。現代のデジタル化された世界においても、直感的な理解と深い思考が欠かせないことを思い出させてくれる名言です。人類が目指すべき究極の目標は、自然の力を制御することである。ニコラ・テスラは、科学の力で自然エネルギーを活用し、より良い社会を築こうとする使命感を持っていました。彼は電気エネルギーや無線技術を通じて、自然の力を効率的に人類の生活に役立てることを目指していました。当時としては革新的だった自然エネルギーの利用や無線送電の構想は彼の先見性を物語っています。テスラの言葉は、現代のエネルギー問題や環境問題に対しても重要なメッセージを持っています。私たちは自然の力を効率的に使い、持続可能な社会を築くために科学技術を活用するべきであるという教訓をこの名言から学べます。テスラの未来志向の精神は今でも多くの分野で生かされています。おそらく他の惑星には知的生命体が存在するかもしれないが、彼らが私たちを見つけることができるようになるまでは、まだ長い道のりがあるだろニコラ・テスラは無線通信の技術を発展させた人物であり、それを通じて
宇宙の知的生命体と接触する可能性についても考えていました。彼の時代には宇宙探査や他の惑星の知的生命体との接触はまだ夢物語でしたが、テスラはその未来に大きな関心を持ち、無線技術を通じて信号を受け取れると信じていました。この名言は未知の領域を探求し続けることの重要性を教えてくれます。テスラの未来志向と宇宙規模の視野は、現代の宇宙探査の進展にも共鳴するものであり、私たちが常に新しい可能性に向けて挑戦し続けるべきだという教訓を与えてくれます。人々が物事を実現不可能だというとき、それは往々にして自分たちが考え出すことができなかった種である。ニコラ・テスラは生涯を通じて周囲の会議に直面し続けました。彼が数々の革新的な発明を発表するたびに、多くの人々がそれを不可能だと判断しましたが、テスラはその度に新しい方法やアイデアを見つけ、不可能を可能にしてきました。彼自身が自分の発明に対する社会的な反対や否定に打ち勝ち続けた経験がこの言葉に込められています。この名言は困難や他者からの否定的な意見に対しても屈せず、挑戦し続けることの重要性を教えてくれます。テスラのように他人が不可能だと言ったとしても、自分を信じて挑戦し続けることで新しい道が開けるという力強いメッセージが込められています。私は光を作り出すだけではなく、光を通じて思考をも支配したいと思っている。ニコラ・テスラは電気とエネルギーの分野で数多くの革新的な技術を生み出しましたが、彼の関心はそれにとどまらず、もっと深い領域にまで広がっていました。テスラにとって光とは、単に物理的な現象としての光だけではなく、知識や精神的な啓示、そして人間の思考そのものを象徴していました。彼は技術を通じて人々の意識や考え方にどのような影響を与えるのかという点にも強い関心を抱いていました。この名言は、科学技術の進歩が単に物質的な生活の向上だけではなく、人間の精神や思考にまで影響を与える可能性を示しています。テスラのように、私たちも技術をただの道具としてだけではなく、知識や精神的な成長のための手段として考えるべきだというメッセージが込められています。想像力は未来の現実を形作る鍵です。未来の技術は今想像しているもので作られます。ニコラ・テスラは生涯にわたって未来を見据えた発明を次々に生み出していきました。彼の多くの発明や理論は当時の科学の常識を超えたものばかりでしたが、その原点には常に彼の強力な想像力がありました。彼は未来の技術革新は今の時代における自由な発想や想像力から生まれると強く信じていました。この名言は創造的な発想が未来の現実を形作る鍵であることを強調しています。私たちが自由に想像力を働かせることが未来の技術進化にとって欠かせない要素であるというテスラの考えは、現代の科学技術やイノベーションにも通じる教訓です。将来の栄光は、科学が無線技術を利用して全地球規模の通信を可能にすることである。ニコラ・テスラは無線技術の先駆者であり、彼の研究は後に現代の通信技術の基盤となりました。彼は無線技術が地球全体をつなぎ、通信を劇的に変革する時代が来ると確信していました。この名言が示すのは、テスラが当時の技術水準を超え、遠い未来にまで視野を広げていたことです。この名言は、技術の可能性がどれほど未来を変えうるかを教えてくれます。テスラのように、革新的な技術が人類の未来を切り開き、社会を根本から変える力を持っていることを私たちは学ぶべきです。
私たちが感じている孤独は物質的世界の幻想に過ぎない。宇宙全体が一つの存在である。ニコラ・テスラは単なる科学者にとどまらず、哲学的、精神的な視点から宇宙を捉えていました。彼は物質的な世界で感じる孤独や分離が実際には錯覚であり、宇宙全体が一つにつながった存在であると考えていました。この考えは、テスラが宇宙の本質を探求する中で得た深い洞察に基づいています。この名言は、私たちが物質的な世界で感じる孤立や分離が、実際には宇宙全体の調和の一部であることを思い出させてくれます。テスラの言葉は、科学と精神の両面での統合を促し、すべてがつながり合っているという深い洞察を与えてくれます。もし憎しみが電気に変換できるなら、全世界を照らすのに十分な力を得るだろう。ニコラ・テスラは、エネルギーを科学的に理解する一方で、人間の感情が持つ力にも注目していました。彼は、憎しみというネガティブな感情が膨大なエネルギーを秘めていると考えており、その力を技術に利用できたなら、世界中を照らすほどの電力を生み出すだろうと示唆しています。この名言は、感情とエネルギーの象徴的なつながりを示しています。この名言は、ネガティブな感情が持つ破壊力を認識しつつ、それをポジティブな力に変えることができれば、世界に多大な影響を与えることができるという教訓を与えてくれます。テスラのこの洞察は、感情とエネルギーの本質を深く理解した彼ならではの哲学的な視点を反映しています。最も偉大な成果は忍耐によってのみ得られる。ニコラ・テスラは数多くの革新的な発明を生み出す過程で試行錯誤や多くの失敗を経験しました。彼にとって真に価値のある成果を得るためには一瞬の成功ではなく長期間にわたる忍耐と不屈の努力が必要だと確信していました。彼の発明の多くは当時の常識を覆すものであり、それを実現するために粘り強く挑戦し続けました。テスラの言葉は何かを成し遂げたいと願うすべての人々に対して忍耐の重要性を教えてくれます。困難に直面しても諦めず、挑戦し続けることで最終的に偉大な成果が得られるという強いメッセージがこの名言に込められています。お金の問題ではない。私の心は発明で満たされている。ニコラ・テスラは科学と発明に対する強い情熱を持っており、その動機は物質的な富や成功ではありませんでした。彼は一生を通じて発明に没頭し、科学の進歩に貢献することが最大の喜びであると感じていました。この言葉は彼が自らの内的な情熱と好奇心を人生の原動力にしていたことを示しています。テスラの言葉は現代においても私たちに情熱と好奇心が人生の原動力となることの重要性を教えてくれます。お金や名誉だけではなく、心からの情熱と想像力を追求することこそ、真の意味での成功をもたらすというテスラの教訓です。私はその日に一歩でも進んだかどうかを毎晩自分に問いかける。ニコラ・テスラは日々の進歩を重視し、小さな前進を積み重ねることで偉大な成果を達成してきました。彼は単に大きな目標を目指すだけではなく、毎日の努力が長期的な成功をもたらすと信じていたのです。自分自身に厳しく問いかけることで、常に前向きな成長を追求していました。この名言は、日常の小さな努力を積み重ねることが、長期的な成功につながることを教えてくれます。テスラのように毎日一歩ずつ前進し続ける姿勢を持つことで大きな目標を達成することができるというメッセージが込められています。
未来は私のものである。私はそれのために働いている。ニコラ・テスラは常に未来を見据えた発明に取り組んできました。彼は自分の研究や発明が将来の世界に大きな影響を与えると確信しており、そのために生涯をかけて努力し続けました。彼にとって未来の技術革新や社会の進歩は彼が今取り組んでいることから生まれると信じていたのです。この名言は私たちが未来に向けて働き続けることの重要性を教えてくれます。テスラのように未来を自分のものとするためには、今できることに全力を注ぎ、先見性を持って取り組む姿勢が大切だという教訓が込められています。直感は知識の上に立つ。私たちは疑いなく直感を通じて知識よりも高いものにたどり着く。ニコラ・テスラは科学や発明において直感を非常に重視していました。彼は論理的な知識や計算だけに頼らず、直感的なひらめきがしばしば重要な発見を導くと信じていました。多くの革新的な発明を実現したテスラにとって、直感は新しいアイディアを生み出す際の強力な武器でした。この名言は現代においても、単なるデータや理論に頼るだけではなく、直感を信じることの重要性を教えてくれます。テスラのように直感を生かして新しい挑戦に取り組むことで、より大きな成果を得られる可能性があるという教訓が込められています。すべての人々が自分の心の中に眠っている偉大な力に気づけば、世界は変わるだろう。ニコラ・テスラは、誰もが内なる潜在能力を持っていると信じ、その力に気づくことができれば、世界を変えられると確信していました。彼自身も、常識を超えた発明やアイデアを実現してきた経験から、人間の無限の可能性を信じていました。この言葉には、テスラの人間の想像力に対する深い信念が込められています。この名言は、私たちが自己の可能性に気づき、挑戦することの重要性を教えています。自分自身を信じ、その内に秘めた力を引き出すことができれば、個人としても社会全体としても大きな進化が起こるというテスラの教訓は、今もなお私たちに勇気を与えてくれます。孤独は非常に美しいものです。私はその中でアイデアを得ます。ニコラ・テスラは孤独の中で想像力を育み、数々の革新的なアイデアを生み出していきました。彼にとって孤独はネガティブなものではなく、自分自身と向き合い、深い集中の中でアイデアや洞察を得るために必要な時間でした。喧騒や他者との交流では得られない静かな時間こそが彼の想像力を引き出していたのです。この名言は、孤独の時間がクリエイティブな作業や自己成長においてどれほど重要かを教えてくれます。現代社会では孤独を避ける傾向にありますが、テスラのように静かな時間を積極的に活用し、自分自身と向き合うことの大切さを学ぶことができます。未来に興味を持たない者は、それに失望するだろう。ニコラ・テスラは生涯を通じて新しい技術や発明に挑戦し、常に未来を見据えて行動していました。彼は未来に対する探求心と準備の重要性を理解し、それを怠る者はやがて未来に追いつけず、失望するだろうと警告しています。彼の発明や革新的なアイデアは、すべて未来の世界を見据えていました。この名言は、私たちに未来に対して探求心を持ち続け、準備を怠らないことの重要性を教えています。未来に無関心でいることは、やがてその進歩から取り残され、失望する結果につながるという強いメッセージが込められています。テスラの言葉は、常に前を向いて進む姿勢を促しています。不可能はただ、あなたがまだ発見していない可能性である。
ニコラ・テスラは自分の発明や理論が当時の常識を超えるものであったため、不可能と言われることが多々ありました。しかし彼はそれを挑戦と捉え、創造性と粘り強さを持って探求し続けました。彼にとって、不可能とは単に新しい方法がまだ発見されていないという意味に過ぎなかったのです。この名言は、私たちに不可能と感じることに対しても諦めず、探し続けることの大切さを教えています。困難や限界を超えるためには、創造的な発想と粘り強さが必要であり、テスラの言葉はその道を示しています。不可能は挑戦の扉を開く鍵であるという強力なメッセージが込められています。物質は光の周波数の現象に過ぎない。ニコラ・テスラは物質の本質をエネルギーや光の変換された形として捉えていました。この考え方は現代の量子物理学や相対性理論と通じるものであり、物質とエネルギーが相互に変換可能であるという深い洞察を示しています。彼のエネルギーや波動の研究は当時としては革新的であり、後の科学の進歩にも大きな影響を与えました。この名言は私たちが物質の背後にあるエネルギーの本質を理解することの重要性を教えています。テスラの視点は物理学の枠を超え、すべてがつながっているという考え方を反映しており、私たちに宇宙全体の調和を理解するための新しい視点を提供しています。世界を動かすのは愛と同情だけだ。ニコラ・テスラは科学技術の進歩を追求する一方で、人間同士の愛や思いやりの力にも深い関心を持っていました。彼は科学革新だけではなく、人間関係の中での愛と同情こそが、社会を前進させる本質的な力であると考えていました。科学と道徳を一緒に進めることが、真の発展には不可欠だと信じていました。この名言は、私たちにテクノロジーや技術的進歩だけに目を向けるのではなく、人間同士のつながりや共感を大切にすることの重要性を教えてくれます。テスラの人道的な視点は、現代においても強いインスピレーションを与え、愛と同情が世界をより良くする力であるというメッセージを伝えています。すべては宇宙に存在するリズムに従って進化し、変化する。ニコラ・テスラは宇宙全体が一定のリズムや法則に従って進化し変化するという深い洞察を持っていました。彼は物理的な現象だけではなく、生命や自然界すべてがこのリズムの一部であり、宇宙の調和の中で動いていると信じていました。テスラにとって科学的な探求もこのリズムに従い、自然の力を利用することで大きな成果を得られると考えていたのです。この名言は私たちに宇宙のリズムに気づき、それに従って生きることの重要性を教えています。テスラの洞察は、自然との調和が私たちの生活や仕事においても大きな影響を与えることを示しており、科学と自然の共生を目指すべきだという教訓を与えています。未来は現在をよく準備した人たちのものだ。ニコラ・テスラは生涯を通じて未来を見据えた発明や研究に取り組みました。彼は未来の成功は偶然の産物ではなく、現在の準備と努力によって作り上げられるものだと信じていました。彼自身も長時間を研究に費やし、将来の成果を確実なものにするための日々の積み重ねを大切にしていました。この名言は私たちに未来をつかむために現在の努力と準備が不可欠であることを教えてくれます。テスラの先見性と行動力を持つことで、成功へとつながる道を切り開くことができるという強力なメッセージが込められています。自然のすべての現象は数学的に表現できる。ニコラ・テスラは
自然界のあらゆる現象が数学的な法則に基づいていると信じていました。彼の多くの発明や理論は、この数学的な理解に基づいており、電気や磁力などの複雑な現象も数学を通じて解明できると考えていました。彼にとって数学は自然の本質を解き明かすための普遍的な言語でした。この名言は自然界を理解し、それを利用するためには数学的な思考が不可欠であることを教えています。テスラの科学的な視点は自然の法則を解明するための道を数学に見出し、科学技術の発展において数学の重要性を強調しています。私たちのすべての行動は宇宙全体に影響を及ぼす。ニコラ・テスラは宇宙と人間の行動が密接に関連しているという深い理解を持っていました。彼は人間の一つ一つの行動が地球や宇宙全体に影響を与えると考えており、エネルギーや自然の法則との調和が重要であると信じていました。この視点は彼の科学的探求だけではなく、宇宙全体への哲学的な考察にもつながっています。この名言は私たち一人一人が行動の影響力を理解し、責任を持つことの重要性を教えています。現代の環境問題や社会の変化を考える際にも、私たちの行動が大きな影響を持つというテスラの洞察は非常に示唆に富んでいます。孤独は発明の時に最も素晴らしいものだ。それは精神を刺激し、創造性を高める。ニコラ・テスラは一人で過ごす時間が彼の発明活動において重要であると考えていました。彼は社会の喧騒や外部の刺激から離れ、孤独の中でこそ深い集中を得て創造性を発揮できると信じていました。孤独は彼にとって革新的なアイデアを生み出すための必要な空間だったのです。テスラの言葉は時には孤独を恐れず、その中での自分自身と向き合い、創造的な力を引き出すことの重要性を教えてくれます。彼のように一人の時間を大切にすることで、私たちも新しい発見や発想にたどり着けるかもしれません。新しいアイディアが現れたとき、それはまず一生に付される。次に激しく反対され、そして最後には受け入れられる。ニコラ・テスラは数々の革新的なアイデアや発明を世に出した際、初めて提案された新しい発想がどのように反映されるのかを深く理解していました。彼自身、多くの提案が当初は疑念や反対に直面しましたが、時間とともにその価値が認められ、最終的には広く受け入れられた経験を持っています。このプロセスを彼はよく知っていたのです。この名言は、新しい挑戦や革新に対して初期の抵抗に屈することなく、粘り強く進み続けることの重要性を教えています。テスラの言葉は革新者に対する強力な励ましとなり、長期的なビジョンと信念を持って挑戦することの大切さを示しています。宇宙の秘密を知りたいなら、エネルギー、周波数、振動の観点から考えなさい。ニコラ・テスラは宇宙のあらゆる現象がエネルギー、周波数、振動という基本的な要素に基づいていると考えていました。彼の多くの発明や研究はこの理解に基づいて行われ、特に電気や磁気に関する研究で大きな成果を上げました。テスラにとってこれらの概念は宇宙の本質を解き明かす鍵でした。この名言は私たちが物理的な世界だけではなく、エネルギーや振動の観点から宇宙を理解することの重要性を教えています。テスラの革新的なアプローチは科学の枠を超え、より広い視点で宇宙の本質を探ることの価値を示しています。最も偉大な発明は孤独の中で生まれる。ニコラ・テスラは孤独の時間を創造性の源と捉えていました。
彼は他人の影響や外部の雑音がない静かな環境こそが革新的なアイデアを生み出すために必要であると考えていました。彼自身、多くの発明を孤独の中で思いつき、その重要性を深く理解していました。彼の名言は私たちに孤独の時間の大切さを教えています。忙しい現代社会の中でも自分自身と向き合う時間を大切にし、創造的な力を引き出すために孤独を積極的に選ぶことが偉大なアイデアやプロジェクトを生み出す鍵であるという教訓です。私の頭脳は機械のように働く。それが完全に機能しなくなった時、私は自分を修理しなくてはならない。ニコラ・テスラは頭脳や精神を精密な機械として捉えていました。彼は自分の想像力や論理的な思考を常に最適な状態に保つため、自己修正や改善が必要だと考えていました。科学者としてテスラは自らの能力を最大限に引き出すため、常にメンテナンスのように自分を調整する必要性を感じていたのです。この名言は、私たちが自己の能力を高めるために定期的に自己評価を行い、必要に応じて修正や改善を行うことの重要性を教えています。テスラのように自己メンテナンスの精神を持つことで、最大限のパフォーマンスを発揮するための道が開かれるという教訓です。